領主殿、どうあっても我々の邪魔をする気か。何を企んでおるかは知らぬが、お前たちの思い通りにはさせん。バカな、我々に歯向かうというのか。命を落とすぞ。私とて一度は剣の道を極めた者、清流騎士が相手といえども、そうそう簡単には負けはせぬ。レオン様、大変です。レオン様、国境付近の村でモンスターの群れが暴れており、村人にも被害が出ています。なんだと。見過ごすわけにもいかんな。だがここの兵は避けん。よし、レアード、ここの指揮は任せる。私は。はっ。しかしレオン様はお一人で行かれるのですか。モンスターごとき私一人で十分だ。あとは頼ん。はっ。その首もらった。邪魔だ。ザコどもはさっさと死ね。これに耐えられるか。ディアナ、みんな一気に突破するぞ。はい。
そうだ。ヘインさんはアタックが使えますか？アタックを使うと傭兵の攻撃力を一時上げることができますよ。へえ、そうなんだ。攻撃補助魔法ってバカにできないんだ。逃がしはせんぞ。しまった、不平か。ここで立ち止まるわけにもいかない。リアナを守りながら一気に突破するぞ。なんて強い。
剣の神髄この私がお前